名古屋市東区にある東海テレビ本社前、今朝7時半ごろの映像です。地面に大粒の雨が打ちつけています。東海地方は前線を伴った低気圧や湿った空気の影響で、未明から各地で雨が降り続いています。今日1時間に降る雨の量はいずれも多いところで、愛知で25ミリ、三重で30ミリなどと予想されています。また、明日正午までの24時間に予想される雨は、いずれも多いところで、三重で60ミリ、愛知で50ミリ、岐阜で40ミリなどとなっています。このあと夜にかけては雨が弱まるところもありますが、傘が必要な一日となりそうです。